はい、皆さんこんにちは。学習塾ネスト内山のゆかです。エネルギー資源とその利用ということで、これまではそのエネルギーの変換とかそういったことを習ってきましたが、実際そのエネルギーをどうやって作られているのかというか、実際の生活でどう関わっているのかという、そういう話をしていこうと思います。で、まずですね、エネルギーは大きく分けて2つあるわけですね。で、枯渇性エネルギーと、再生可能エネルギーと呼ばれるものです。で、枯渇性エネルギーってのはどういうものかというと、使ったら減っていくものです。で、再生可能エネルギーっていうのは、使っても、あんまり気にせなくていいというやつですね。で、例えばです、枯渇性エネルギーというのは化石燃料です。で、化石燃料というのは、石炭とか石油とか天然ガスとかそういったものが化石燃料と呼ばれるものです。で、この石炭、石油、天然ガスというのは、昔にこの、植物だったものが、化石となって、それが燃料となったり、で、昔の例えば恐竜とかの、そういった化石なんかが石油になったりするわけで、いずれなくなるものですね。それ化石燃料と呼ばれるものです。あとウランなんかそうですね。ウランというのは原子力発電なんかに使われるものです。これも、いずれなくなると、使えば使うほどなくなっていくものです。で、再生可能エネルギーというのはどういうものかというと、例えば発電方法でいうと水力発電、水力発電というのも後で説明しますが、水を貯めて水を流します、高いところから低いところに水が流れていくので、それを利用して、水を流します。この流れを利用して、水車を回して発電機をこう、回すというか、それで電気を作る。で、水っていうのは、雨が降る限り、使えるものですから、基本的に日本なんかだったら、基本的に雨降りますよね。砂漠なんかでは無理かもしれませんが、基本的に日本は年中雨が降る国ですので、この使ってもまた使うことができるというわけです。あと風力なんかもそうですね。風は気圧の、違いによってできるものですので、あんまなくならないと。太陽光ですね。太陽も寿命があると言われていますが、例えば、30年、40年、60年後、太陽が、光らなくなるってことは、予測されていません。なので、使ってもまた使うことができる。そういったものを再生可能エネルギーと呼びますというわけです。で、ちらっと水力とか言いましたが、主な発電方法をちょっと説明していきます。水力発電と火力発電、原子力発電、そして再生可能エネルギーによる発電方法ですね。水力っていうのはダムですね。ダムを作ってそこに水を貯めて、で、流す。水の流れがあるところに水車を置いて発電機をつなげると。そこに電気を貯めるというわけです。で、火力発電はさっき言った枯渇性エネルギーの、この化石燃料なんかは燃やすことで、で、燃やしたら熱が出ます。で、水を置いておくんですね。で、燃やして熱がこの水に伝わると、水が水蒸気になります。水蒸気になってタービンが、そこが回ることでタービンと発電機つないでいるので、そこで発電できるというわけです。で、原子力発電、基本的にこのタービンとか回ることで発電するんですが、原子力発電もこのウランとかが核分裂するときのエネルギー、熱も一緒に出ます。で、水があって、その水が温められて水蒸気が上にと行くと、それでタービンがあってそこが回ると、で、発電されると、そういう発電方法ですね。で、今基本的に日本ではこの火力発電が一番主な発電方法として使用されていますというわけです。で、2011年に、東日本大震災があって、福島第一原発の事故なんかがあった時には、原子力発電というのは
一時ゼロになっていましたが、また今でも少し、また稼働しているというような状況です。で、この化石燃料ですが、例えば、戦争や紛争によって、その国で、発掘されるというか、取れる化石燃料なんかがあったりすると、戦争によって、化石燃料なんかがこの日本に入ってこないなんかあったりすると、この、ね、電気代が上がったりするわけです。で、再生可能エネルギーですね、こっちの発電方法っていうのもいろいろあって、風力発電とか太陽光発電とかあったりします。でもちろん水力発電もこの再生可能エネルギーによる発電方法です。でこの水力発電だけやっておけばいいんじゃないかっていうふうに思うんですけど、いくつか問題点があって、今ほとんどのこの、ね、水力発電の問題点として、このダムに今水を溜めるわけですね。で水を流すんですけど、このダムの中に土砂が溜まっていくって問題点があったりしますし、例えば水力発電、大きなダムを作るときに自然破壊にもつながったりします。で例えば太陽光なんかも、太陽光発電所を作るとなると、もう莫大な土地が必要になってきます。日本はもともとね、山が7割ぐらいなので、平らなところって少なかったりします。なので、太陽光発電というのは、できそうでできない感じはしますけど、最近なんかだったら電気自動車なんかが、普及しつつあって、自宅に太陽光パネルと、蓄電機と送電機を置いて、電気自動車を守って、自宅でこのそういうサイクル、電気のサイクルを作って、やるというような人もいますけど、なかなか、費用がかかったりして難しいところです。で、いろんな発電方法あるんですけど、年々電力っていうのはどんどん必要になってきていますし、世界の人口というのは、増加するというふうに予想されていますので、例えば火力発電ばっかりしすぎると、例えば、大気汚染につながったりとかするわけですね。物を燃やすと二酸化炭素が発生します。で、この二酸化炭素っていうのは、例えば地球温暖化の原因であったりするわけなので、あまり良くないんじゃないかなと思ったりもします。で、例えば原子力発電っていうのは、これいいところは、この火力発電とか水力発電、火力発電なんかの原因の大気汚染ですね、あるんですけど、原子力発電っていうのは二酸化炭素を発生しない発電方法なので、そういった意味ではクリーンな発電方法ですけど、一度事故が起こると大変ですね。で、この原子力発電をするときに出てくるゴミの放射線なんかを浴びるとすごい大変です。すぐ人が死ぬレベルで、この廃棄物の放射線というのは強いです。で、そのゴミ問題をどうするかとかはあるんですけど、その放射線なんですね、放射線。で、放射線っていうのを聞くとなんかこのうわっと思うんですけど、日常生活を送っていると、例えば食べ物からとか、太陽光を浴びたりとか、そういう中で自然でも放射線っていうのを浴びます。で、いろいろこの放射線の単位があって、一番聞く、最近よく聞くというか、東日本大震災があってから聞く話です。放射線はこの人体が浴びる量の単位をシーベルトといって、で、大体年間で自然に浴びる放射線の量っていうのは 2.1 ミリシーベルトだと言われています。で、どれぐらい放射線が強いのかとか弱いのかとか、ニュースを見たんですけど、東日本大震災の福島第一原発が3月11日ぐらいですかね、あの時から5ヶ月経った8月のニュースの記事をネットで見たんですけど、その時ですね、その8月に測った段階で一番大きかったのが1万ミリシーベルト。これ年間ですけど、これが1時間あたりこれぐらい放射線が出ていたと。で、ここの例えば作業員っていうのがいるんです。で、
事故があって事故をこうね、まあ事故があったらやっぱりこの直さないといけないあったりします。で完全防備した作業員でも1時間に4ミリシーベルトある人と言われています、ね。まあ、そういった方がいることで、まあ、事故をこの、まあね、問題とかを、まあ、解決していってるわけで、そういった方に感謝しつつ生きていってほしいかなと思いますけど、まあ、例えばですねこれ 2.1 ミリシーベルトなんですけど、例えば、がんの治療なんかで放射線を目的のところにバチッと当てるとか、ああいう時にはさっき言った1万ミリシーベルトとか1000ミリシーベルトというような大きな放射線を浴びるんですけど、まあこの大体どれぐらい年間浴びるのかとか、例えば X 線ですね、レントゲンなんかでどれぐらい浴びるのかとか、 X 線のレントゲンが12シーベルとかですね、浴びるんですけど、とか、あと歯医者さんなんかでこの歯のこのね、あの写真撮るときなんかも、大体あれは 0.01 ミリシーベルとかなんかあったりします。で、まあ、放射線と聞いて、なんかえって怖くなる気持ちもあるんですけど、まあ、自然に浴びることもあるし、大体この医療の現場で使われるのがどれぐらいなものなのかとかはちょっと知っておくといいかなと思います。放射線という言葉だけでこの悪いイメージにならないように、医療の現場でも使われているものです。で、エネルギー資源のその利用なんですけど、まあ、持続可能な社会を目指すわけですね。で、まあ、この化石燃料ばっかり使っているといずれなくなるからやばいというわけです。で、カーボンニュートラルって言葉とか、コージェネレーションシステムとか、スマートコミュニティとか、いろいろ言葉ありますけど、まあ、どれもこれも、まあ、持続可能な社会を作っていくために必要な、そういう取り組みなんですね。カーボンニュートラルはどういうものかというとですね、バイオマスっていうものは、燃やしても大気中二酸化炭素の増加の、要因にはならないと。例えば落ち葉なんかをこう乾燥させて集めて燃やしますと、燃やしたらもちろん二酸化炭素出るんですけど、この落ち葉はそもそも葉っぱとして生きている間は光合成をして二酸化炭素を酸素を吐いていると、そういうわけなので、その時に二酸化炭素を吸って酸素を吐いているんだから、葉っぱが落ちて枯葉になった時に、二酸化炭素を出してもプラマイゼロになると、そういうような意味です。コージェネレーションシステム、これはですね、燃料なんかを発電するときとか、なんかですね、例えば、まあ、火力発電とか何でもそうですけど、熱が出るんですね。この熱をただ熱として大気に出すわけじゃなくて、その熱を捨てずに、まあ、使うというような、そういう意味です。コージェネレーションシステム、まあ、そういう仕組みです。熱を捨てずに利用する仕組みをコージェネレーションシステムと言います。最後、スマートコミュニティ、ね、賢いつながりなわけですけど、これは情報通信技術なんかを用いて、まあ、この地域でエネルギーの利用を有効活用しようというわけです。例えば、まあ、太陽光発電があって、蓄電池があって、工場があって、家があってってあるんですけど、例えばそれでこの融通し合う、エネルギーを融通し合うようなそういう仕組みをスマートコミュニティと言ったりします。はい、というわけで、エネルギー資源のその利用というわけですけど、これから確実に電力の使用量が増えていきます。そういった中で、化石燃料なんかはいずれなくなると言われているので、とか、まあ、化石燃料を使うことで大気汚染という問題が発生したりします。人口が増加するこの世界の中で、どのように持続可能な社会を作っていくか、これは私世代の課題になるので、まあ、いろんなたくさんのことを勉強して、行ってほしいと思います。それでは終わります。エネルギー資源とその利用でした。ありがとうございました。